い、はい、始まってますか皆さん。はい、始まりました。はい、始まります。はい、はい、始まっております。ということでございまして、異業種中人の第32回ということでございまして、今週も楽しんでいきたいなと思います。異業種なんですけれども、さまざまな業種の方を集めて、アマース遊んでいくというコラボ企画でございます。今日の初注意なんですが、今日はですね、久しぶりにアマースをプレイされる方だったり、公式の役職初めての方だったり、いろんな方がいる中でガチのベテラン勢がいたりとか、ですね、レベル差も様々でございます。なので、各視点でのコメント欄は、優しめメタも、なしみたいな感じでよろしくお願いいたします。で、配信者さんは、基本的には生きてるうちはコメント欄を見ないという形でお願いしたいんですが、コメント欄、リスナーの皆さんもですね、インポスター誰々だよといったネタバレ行為とか伝承バト行為は、基本的に禁止でお願いいたします。で、この後参加の皆様から、一言ずつ自己紹介いただきますが、概要欄に、皆さんのツイッターとか YouTube の URL 掲載されておりますので、全員のチャンネル登録とツイッターのフォローしていただけるととっても嬉しいです。よろしくお願いいたします。お願いします。はい、お願いいたします。はい、ということで、ちょっとなんか不安な声も響いておりますが、はい、じゃあ、上から順に、自己紹介いただきたいなと思います。まずはアキラさん。はい、アキラと申します。今日はちょっとあったかい格好をしてきました。これスキンの名前なんですけど、誰も殺さないセーターです。声が出ないからかな、名前が。ああ、本当だ。はい、なので今日はキルしないと思います。よろしくお願いします。あったー、お願いします。お願いします。え、じゃないで、なんで歌舞伎町な感じがする。オカマバー的なちょっと衣装な感じがする。あ、そういうこと。はい、2丁目のね。そうそう、2丁目の感じがします。はい、あゆみです。今年最後、最後あらららら、よろしくお願いします。お願いします。エレジーさん、お願いします。はい、お疲れ様です。エレジーです。僕も今日はちょっと冬なのであったかい服装できました。まず守護天使になってね、村の平和を守っていきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。沢内店長。はい、皆さんこんにちは、沢内店長です。普段はグラビアアイドルやってます。ちょっとね、皆さん聞いてもらいたいんですけど、サーチね、グラビアやってる時に、挨拶で、昔はね、事務所入った時に、世界一可愛い G カップアイドル、はずきさわですってやってたんですけれども、なんと、この度 H カップになったので、そちらね、もう使わなくてもいいってことになりました。よろしくお願いします。ありがとうございます。おめでとう。ありがとうございます。おめでとう。チャッタさん、お願いします。はい、チャッタです。こんにちは。ちょっとアンモアス久しぶりなのと、あ、言えない。役職ちょっと初めてなんで、今日はよろしくお願いします。お願いします。ありがとうございます。チョスさん、お願いします。あ、はい、将棋系配信者のチョスって言います。普段は、将棋の大会を開いたりとかしてます。なんかさっき挨拶がなんか G カップから H カップに変わったからしなくていいという話だったんですけど、 H カップで挨拶するんじゃないのかなと思って聞いてました。今日はよろしくお願いします。確かに、よろしくお願いします。はい、続きまして、池尾寺ひるけんさん。はい、どうもひるきけんじです。プレイ中は、ひるけんと呼んでいただけたら嬉しいです。普段はですね、バスケットボールのプロリーグの、B リーグというところで活動をしております。身長が196センチなんですけれども、最近197センチに増えたかもしれないという。おー、すごい、ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。H カップではないです。H カップなの。熱血さん、お願いします。はい、白使います。ドクター熱血です。医者、ユーチューバー、VTuber、あまり強い言葉を使うなよ、弱く見えるぞということで、僕はブリーチが大好きで、今日もブリーチ原画展に行ってきました。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。強い言葉使ったろ。
逆にね。わざとね。下月さんお願いします。はい、下月はるかです。ゲームアニメ系で活動しているシンガーソングライターでございます。アモアスはですね、実は前回参加したのが異業種人狼の10回目だった。さっき調べたら。そう、今回32らしいんで、5月ぶりの参加で、しかもアモアス自体もそこぶりなので、めっちゃブランクがあって、しかも役職とかも全然触ったことがないんで、ちょっと今日はあわあわしてると思うんですけども、よろしくお願いします。お願いします。藤さんお願いします。はい、吉本興業所属の、ゲーマー芸人裏切りマンキーコングというコンビの、藤と申します。先ほどこの新しくアップデートした、アマンガスの職業等を、ね、教えていただいたんですけども、本当にその説明いただいたアキラさんには申し訳ないんですけども、一つも分かんなかったんで、一つも分かんないという前提で皆さん推理していただけたらと、はい、はい、分かんなかったんだなっていうのがあると思うんでお願いします。はい、はい、お願いします。お願いします。ふうじさんに引いてほしいな。引いてほしいな。守護天使なのに何もしてんだよってなるかもしれない。守護天使の話をするとね、あゆみさんがね、面白いことになりますからね。やめろやめろ、あゆみさんの守護天使が一番だよ。やめろ、何もしてないのよ。やめろやめろ。はい、ということでございまして、公式の役職、じゃあ公式の、今回あんまりになりません。元と入ってません。公式役職の4つ、科学、はい、はい、立てます。科学者、何やっけな、エンジニア、はい、守護天使、シェイプシフター、この、4つが、基本的に 70% の確率で入る、お部屋になっております。立て直しました。皆さん入ってきてください。はい、ちょっと待ってね。いよいしょ。はい、で、インポスター陣営のシェイプシフターのみは、インポスター2名ともなる可能性があります。ただ 70% で、2の確率になってますので、0の場合もあれば、1の場合もあれば、2の場合もあるという絶妙な感じでございます。はい、ので2人ともかもしれないし、両方とも違うかもしれないし、1人かもしれないみたいな。ちょっと前回の異業種の時には1っていうのが1回もなかったのかな、なんか0か2か2かみたいな、はい、感じだったので、ちょっとなんかどうなるか、あれなんですけど、そんなところも推理しつつみたいな感じで遊んでもらえたらいいかなと思います。じゃあ全員入ってこれましたかね。はい、ですね、順に入ってます。入りました。入ってますかね。はい、それでは、そんな感じで、他言うことなかったかな。インポスター議論、あ、議論今日伸ばしとく、いや、いいか、いける、いける、135で、タスクは235で入っております。235で入っております。はい、ということでございまして、1戦目始めていきたいと思います。今年最後の、よしこまなかった、今年最後の異業種中人狼、よろしくお願いします。お願いします。配信スピーカーミュート、眉毛を一緒に、はい、始まりましたよ。ちょっと初ですよ、初なんですよ、いろいろが。普通のクルー、これ普通のクルーってことだよね。ロールはクルー、なるほど。あ、じゃあまあ普通のクルーってことだ、だね、普通のクルー。あれ、はてな、はてな、おはようございます。おはようございます。おはようございます。ちょっとサワチ、サワチ重ねないでもらえます、サワチ。朝の緑のチョスさんが今はしごを登れないバグに多分なってたんで、いっちゃ、あ、俺なんだよ、俺がね。あ、そう、チョスはキッチンに湧いてた。あ、そうなんだ。はい、え、もうキッチンに湧いてたのに、なんかもうえ、どういうこと、出せません、もうシェイプシフター。え、あ、っていうこと？熱血さんは何で？今ミーティングに登るとこの、はしごのところで、ずっとも上がるモーションをされているけど登れない方がいらっしゃったので、はい、多分ゲーム中登れないと思うので、なんか思わせて入れ直すとかした方がいいかなって思ったんですけど、登れない方は。登れなかったです。僕ですね、僕、ね、そう、あゆみさんより早く上に上がって初手ボタン押したろうと思ったら、なんか、え、な、上がれないんだけどってなってたの。いや、セミみたいになってる。あ、そう、セミバグですね。あ、じゃあもう壊すか。そうですね。ごめん、インポスターの人、ごめん。
どれが一番早く、インポスターが抜けたらいいんじゃない？まあ、抜けると40何分とかなるので、ペナルティがあるんで、行った方がいいかな。インポスターの方がいい。じゃあ、チョスつってください。申し訳ないっす。次、インポスターの方はすぐ切っていただいて、通報してもらったら。まあ、そうですね。なるほど。なるほど。行きますね。そうですね。早い。クールタイム的に。自分で言っちゃった。どうして？なんで？どうして？あ、インポスターか。違う。なるほど。じゃあ、倒していきますね。はい、お願いします。愉快な会議。登れないのを確認したいな。もう一回。10なのかな？そう、もう一回ダメなのか。ちょっと階段、ちょっと緊張してくれない。登れない。2人ともだ。本当に登れない。登れない。なにこれ。他は、あ、ハテナの人いらっしゃる。ハテナがいる。カワスさんもだ。これ多分これヒルケンさんかな。確か。ハテナ。スワチボ登れてないです。すごい。すごい。みんなだ。面白バグや。みんなだ。バグだった。はい。はい。じゃあヒルケンさん釣ってください。はい。ちゃんと自分で押しに行ったな。みんないい子だな。これ部屋立て直した方がいいですかね。直した方がいいかもしれない。そうですよね。あと、今緑。え、チョスさんも釣ってたけど、緑じゃなかった？登れてなかったの？ハテナになってましたよね。多分ハテナってなってて。ああ、そういうこと。ハテナがいるってことはなんか。お、レベル上がった。レベルなんかできたんですか？レベル上がった。そう、レベルできたんです。とかこの右の服のところのガチャポンみたいなところで、なんかあのなんとかコズミックキューブっていうのがあると思うんですけど、それ有効化にしとくとなんかクリア報酬、服が増えるみたいな。あ、そうですそうです。まだもしやってなければ有効化だけしとくと。なんかそんなのが服が増えます。よいしょ。で、新しいお部屋に入ってきてもあの有効化はできますんで、もしよければ。はい。ちょっと待ってね。これ右のこれです。あ、このガチャガチャ。え、何何？はいはい。有効化。一番右のガチャガチャみたいな。ミラコスミキュウ。コズミキュウ。なんだこれは。有効化。そう、有効化にすれば大丈夫です。だから幸せになれます。幸せに果たしてなれるのか。幸せになりたい。幸せになりたい。幸せになりたいですか？来年こそ。幸せになりたい。この私今日アモアスする前にチョスさんの歌を聞いてから来たから、あ、やめてください、その話は。ちょっとその歌詞の歌詞の形に言われるのも、おのもうやめてください。あの記憶から抹消してください。今日歌手4人いる。やめてやめて、流そうか今から。いや、絶対やめてください。流そうかな。あの僕だけ新年迎えられなくなるんで、ちょっとやめて。なんでめっちゃ上手でした。ああ、めっちゃ顔真っ赤なんですけど。これだけは言われてるんです。なんか嫌な予感したんですよ。いや、ツイッター見てたら、あゆみさんからいいねついてて。あの時間からなんか 3週ぐらい聞いてました。やべ。あの、聞いてください。あの、本当に。武骨なやつで申し訳ないです。はい、みんないいかな。はい、あのできましたか。はい、じゃあちょっともしあの初手ボタンであの何かバグがあれば教えてください。それではまたすぐ登ってみようと思います。はい、あ、そうですね、登ってみましょう。はい、開始観察します。まあ俺はキッチン。俺はキッチン。さてはて、クルーだ、クルー、クルー、クルーだよ、クルーだよ。登ってみる？しよう。あ、登れた。今度は登れた。降りれた。無事登れました。登れました。よかった。インポスターも空気を読んだな。めちゃめちゃ面白かったな今。全員一人ずつ上がっていってボタンの前まで行って全員戻っていった。様子見に。待ってくれたの、助かった。さあ、よかったです。で、主催にボタンを消費させて投票するね。なんでやめてよ。やめてやめて。すいません、いや投票し忘れた。やめてやめて。やめてやめて。じゃあまあ、愛を殺して。なんで、殺すって言わないで殺す。
あまり強い言葉を使うなよ。長さんの歌は良かったな。事件起きてないのにまだ。そうだ、それ以上弱く見えるぞ。お願いします。よいしょ。さて、じゃあ何だろう、何やろうかな。まずこれ、あ、そうだった、これね、これをまたしばらくやってないからやってないからもうだいぶ、よいしょ。あれ？これなんだっけ？これ何？これ使用できるの？え？はて。あれどうすんだっけな。できなくなっちゃったよ。せっかく練習したのにな。これなんかこう、こんなだったっけ？もうダメだ。あら、あら、死んでるな。早い。相変わらず所定に死ぬな。死んでいる。あら、所定に死ぬな。めちゃくちゃかわいそうな感想を受けてます。これ普通にボタンですよね。はい、普通のボタンです。ああ、じゃあわかんないか、合ってないです。脇わかりますか？湧いた時見てないですね、アキラさんは。キッチンに、私湧きました。下月さんは僕見てました。ドアのとこで交差した。うんうん。あと熱血さんが武器庫にいたのは覚えてる。僕エンジン脇で、で、はい、キッチンの方まで行って配線やって、その時停電になって、停電直しに行ったらもう直してくれてっていう感じで、その後に武器庫に行ってますね。うん、うん、あゆみさんもいました。え、誰？あゆみさんも左側いました。あゆみ右ですけど。あら、失礼いたしました。なんか左側に結構人いた気がして、エレジーさんも見た気がする。ヒルケンさん、はい、見た気がするんだよな。エレジーさん、サワチ、はい、はいましたね、左に、うん、はい、はい、どうぞ。あの左側で、その今言ったエレジーさん、サワチさん、フージさんもいらっしゃったかな。で、結構たくさん見合ってるから右側でキルされてるんじゃないかなと思ってます。マジかー、はい、そうか、あゆみです。アーカイブ脇で、タスクの順に、貨物に下ってったって感じなんですけど、そこで誰も会ってないですね。ああ、怪しいです。宇治さんはどこにいらっしゃったんですか？僕エンジン脇で金庫室行って、でこれ言った方がいいのかな、エンジニアなんで一回試しにベント使ってコックピット行ってます。ああ、はい、チャタさんは？チャタはですね、メインホールに湧いて、シャワー室のタスクの後にアーカイブの方と、で、アーカイブ、あ、そう、アーカイブ経由で貨物室の配線のところでちょうど今通報が鳴って、誰と待ってない感じだったと思います。そうするとあゆみさんと逆の経路を通ってるから、すれ違わないとおかしいですね。あ、いや、アーカイブから貨物なんで、まるで同じ経路の後ろかもしれないです。うん、ちょっと冷たいけど、ごめん、ボタンがないっす。うん、アーカイブ、ん？これ違うな、ここじゃないな、閉まっちゃった、また。よいしょ。あ、開いた。ここトイレ？トイレなんてない？いや、ちょっといろいろ忘れてんね、やっぱり。あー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 、今誰だった？今熱血さんだった？白かったね。うわあ、下月さん右ですね。右、はい、右側、はい、右、
なんでかっていうと、コミューが鳴ったタイミングで、下月さんと僕がアーカイブシャワーら辺にいて、僕は、コミュー鳴って、シャワーの、ゴミじゃないや、カンカン叩くやつから、そのままコミューまで行けてるので。はいはい。なんで、まあ、僕の後ろ追っかけて、シャワーはあり得るとしても、多分僕はアーカイブラウンジ、貨物方面かなって、ちょっと睨んでます。なるほど。はい、レジ喋ります。はい、レジ目線、フージさんは弾けます。コミサボなる、コミュニケーション障害になる前に、もうミーティングに2人でいて、僕が、宿舎、昇降機左側にずっといたので、フージさんが綺麗なので、フージさんは白出せます。はい。でも、僕が一回、ナンバー打つのを間違えたせいで、間に合わなかったので、多分僕のせいで、下月さんはやられてます。それだけレジさん、昇降機右って言いました。左で、はい、で最後、沢地さんが、宿舎前から来て、で僕は昇降機を右に動かして終わってます。はいはい。他の方は、白熱血です。アーカイブ生まれで、で、いち早く僕右、貨物の方行ってます。で貨物の金庫のタスクをやって、それ苦戦して、最後ラウンジの方に戻る形のとこで、貨物内で終わってます。チャタです。単色のチャタなんですけど、エンジンルームで湧いて、武器庫に行く途中で沢木さんとすれ違ったと思います。で、その後自分は武器庫の後キッチンの、タスクをやってるところでなったのかな。はい。あ、じゃあちょっと発言します。ちょっとアーカイブ脇で熱血さんとか、沢地さんを見てます。で、その後シャワーでタスクやってから、メインのゴミ箱をタスクに手間取ってる時にコミが鳴って、急いでコミまで行って最後直してます。で最後ヒルケンさんがそこに来てます。はい、アーカイブ脇ですか。アーカイブ脇です。アーカイブ脇いました、いました。僕も見てます。沢地湧いてないです。湧いてない。あれ、あ、ちょっと見間違いかな。誰かもう一人行った気がしますね。2人、左側に行きましたよね。昇降機の左に多分、そう、左の方に行きました。それ僕も見ました。またチャタさんとあゆみさんが浮いてんだ。わあ。こんばんは。こんばんは。お疲れ様です。やられましたね。やられました。もうなんかいろいろ思い出して、いろいろ思い出しながらやりすぎてちょっと。いやいや、そういうもんじゃない。やばい。まずここをやったことあるんです。ここはあるけど、うん、ここはあるけども、なんかタスクのやり方忘れてて、まずカードキーが開かない開かないやつですよ。まあ、タイミングは見計らない。ここセーフ。はい、はい、ありがとうございます。最初に初手キルの方が詰めれそうじゃないですかね。でも死人がある下月さんの方が詰めれるのでは。確かそうかな。アキラさんはだって一切見てない。まあでも右っぽいですけど、でもそうすると私、うん、私とチャタさんしか右にいない。あ、最初。あ、そう、そう、うん、もう言ってないんで一応。あ、はい。いいですかね。キッチン脇でアキラ切る。あ、はるかさん切るです。あ、二回目。はい。二回目、はい。キッチン脇でそのまま金庫室行って、で最後にエレジさんに会ってますよ、昇降機。はい、最後終わってます。はい、その間に、見かけてくださった、ちょっと触ち忘れてしまって、見かけてくださった方がいててっていう感じです、ね、チャタさんがすれ違ったって言ってましたね。はい、あゆみさんは、あゆみはメイン脇ゴミ箱タスク、電気の右上、バイタル通って診察室の、タスク、貨物は、貨物の扉を開けて、入ってで金庫タスクついたぐらいでなりました。ああ、じゃあ俺と入れ替わりな感じですね。そうです。なのでラウンジに抜けてったって、うん、抜けてきそうなところだったんで、その、うん、なんだ、僕は上の方にいるんで、ちょうどその入れ替わりっていうところでは、うん、ついつまは合うと思います。僕は見かけてなかったんで、そこ2人か、はい、でそこで電気でも死体はないし、でごめんなさい、バイタルは、見てないでスルーしちゃいました。多分30秒経ってないかなと思ったんで、スルーして診察行っちゃったって感じなので、ちょっと切るタイミング分かんないです。うん、のでもしあゆみさんがね、容疑者位置に入って、今日なんですよ、今日なんですよ、やだな。あ、ここでなんか
ってしまうか、まあでもそうでもなかったらまあちょっと切れ待ちでもいいかなと思うんですけど、1切れ目の話ちょっとしたかったんですけど、ね、あ、はいはい、はい、ま、あの見られてない右側での人とかもちょっと詰めていきたかったんですけど、あ、でも右側にいたのは茶田さんと私だけなんですよ。歩みだけなので。ああ、なるほど。そうで、他みんな左で死人があるんで、右が濃厚であればこの2人って感じじゃないですかね。2回とも2人とも、そう、2回ともこの2人なんですよ。まあ、あとは熱血さんがちょっとってぐらいだけどちょっと。なるほど。え、歩みちん？いや、左で死んでるんです僕。あ、本当に？そうなんだめちゃめちゃなんか5、6人から見られてるんです。え、本当に？本当はあれ、誰の記憶にも残ってない悲しすぎる悲しいそれは悲しいやつだ。よいしょ。そうか、あ、じゃあ歩みちんじゃないのか。そうですね。おにょ、そうか、残念なことに。なるほど。よいしょ。インポスターから多分富士さんが危ないんじゃないかな。お、狙われているじゃないかなと思ってるので富士さんを探してるんですが。あ、そっかそっか、最初に殺された人はなので羽が生えてます。天使になるんだ。なるほど。じゃあ今天使なんですね。死後月天してます。お、なるほど。守って守って守ってなやつですね。そうです。いない。え、あー、死んでる富士さん。あらー、もう、うわー、守れなかった。しごれなかった。しごれなかった。しごれなかった。あ、どこで死んでるんですか。な、真ん中のあたりの真ん中シャワーの誰か気づいて、あれ、シャワーの、よいしょ。あ、また死んでる。マジで。あー、ちょっと怖ー。怖ー。両方とも熱血さんかな。ほぼ僕でしたね。1、2、僕で、で、ここで今3、4僕でした。なるほど、ナイスキル。あー、すごいナイスキル。あれ、アキラさんがミュートになってる。ナイスキル、ナイスキルだな。ナイスキルです。アキラ、なんか右にいたことになってましたけど、皆さんと、手で直しましたよ。アキラさんいたんすよね。左にいたみたいです。武器庫で僕が切ってますね。そうですね。あ、このまま武器庫いましたもんね。僕で通り過ぎちゃったのかな。から。いや、どうだったんだろう。なんか武器庫に入ったのが多分熱血さんだけだって。それがね、左側にいたと言ってもキッチンとか展望にいたから多分。そうそう、みんな。武器庫上はおったんですけど下ですか。下あの、あの、リクのところですね。しまうところにいて。いけたね、ケツさん。よかったな。いやー、ナイスキル。いや、ナイスキルだな。僕はチャタさんになって切ってます。あー、なるほど。あー。シェイプシフターですね。そう、シェイプシフターで変身しつつ切ってます。あー、そういうことか。あとなんだ。あゆみちんがもうちょっと早く来てれば私見られてたかもしれない。そう、いや、そうなんですよ、そうなんですよ。もうちょっと早いと。あの、なんだ、貨物じゃない、貨物。貨物、うん、貨物とラウンジの間ぐらいの。上にいたから、そこで死んだから。あー、そうなんだー。でも普通に金庫向かっちゃったなー。見えてなかったかもだー。もうちょっと前にいても。そっかー。なるほど。他はもう今、一気に全部。一気に最後ですね。そうですね。いやー、富士さんが切られると思って探してたら死んでました。もう遅い。ナイス。でもナイスだった。ナイスインポスター。いやー、すごかった。いやー、ナイスですね。強かった。よし、じゃあ行きましょうか。はい、行きましょう。お願いします。第戦ゴーゴー。早いな。早いな。早いよ、早いよ。クルーだよ、クルーだよ。お、真っ白だね、真っ白だね、真っ白だよ。チャタリンだよ。金庫、あー、これはめんどくさいやつ。どうすんだっけ。あ、違う、ん、こうか。
ナイス。ありがとうございます。ありがとうございます。連打しました。停電でダメだったんで、僕は右奥のタスクを終えてからにしました。熱血様は一緒ですよね。一緒でした、うん。なんか停電勝ち合った方います。僕です。アキラです。なるほど。左でしょ。うんうん、一番左が最後。あ、そうです。一番左。うん、なんでヒルケンさんは僕の中で白に置いてます。あら、そんな簡単に置いていいんですか。いや、僕が勝ち合って邪魔した方なので。え、じゃあヒルケンさんに入れます。いや、アキラさん、僕が邪魔したので。僕が邪魔したので。指さんに入ってる。固定票が入ってますね。これはいつも入れてっから。僕も入れます。入れてっから。いつも入れてっから。よいしょ。あかんな。いやちょっと金庫やばいな。よいしょ。よいしょ。お、終わった。無事に終わったよ。無事に終わったけど。これはどこ？あら、黄色、富士山が去ってったんじゃないかな？あれ？違うかな？富士山本物は多分あれです。沢地ずっと見張ってたんで。沢地船長さんとずっと武器庫で助け合ってました。あ、じゃあ神秘者ではないってことですね。発見は、シャワー室です。で、僕と、アキラさんと、はい、あともう一人、LG さんがいたから、はい、LG です。LG さんか、その3人で、シャワーのところに、あ、シャワーじゃない、除染のところにいて、除染終わって僕、右に行ったら、光ったんですね。はい、で、はい、おーってなって、もう本当、シャワーの通路で分かりやすいところで切られてて、うん、で、はい、アキラさんと LG さん、どちらに行かれました？あそこから。あ、どうぞ、さっき。あ、アキラが言います。先に、アーカイブの方に抜けてるので、僕、その上通ってます。で、そこに行ったら、下月さんがいらっしゃいまして、うん、すれ違いました。下に出てますよね。私は、ラウンジの方からアーカイブ行って、シャワー室の方に行こうとして、そこで終わりました。シャワー室に出ている下月さんがいるので、下月さんが死体を見てないのであれば、その後にできた。かなり短いと思うんですよね。見てないですね。下月さんはアキラさんとすれ違いましたか？うん、すれ違いました、はい。アーカイブですれ違いました。うん、ああ、なるほど。エレジーは、エレクトリカルの上の、右上のパチってやるところのタスクに行って終わってます。はい、行った証拠として、バイタル間のドアが開いてるのを確認しております。うん、なんかちょっとエレジーさんは無理ですね。エレジーさんって電気室でした？はい、電気室です。私、電気にいたんですけど、右上以外って通ってないです？右上、どういうルートだったかな？他のタスクなかったので、右上にしか行ってないですが、他は。わかりました。はい、じゃあ、右上だけだったら、なんかごちゃごちゃ動いてたんですけど、合ってないなと思っただけだったので。途中停電中だったので、もしかしたら死人漏れがあるかもしれないです。そっか、そうかもしれないです。はい、メイン脇の電気ごちゃごちゃずっとやってますって感じです。はい。はい。じゃあ、シェフシプターで、富士山は化けてたのかな？ごめんなさい、続けてください。青昼券、ミーティングのボタンを押し損ねて、今、ミーティングいます。はい、一人です。一人。ちょっと発言してないです。まず、押しましょう。発言してないですが、エンジニアです。以上です。了解です。シフターじゃないです。これは殺されたくないやつだよ。また開かないし、また開いた。ありがとうございます。ナイスボタン。ありがとうございます。今の話をちょっとまとめたいんですけど、その前にまあ著作聞く必要がないな。対抗がいないのであれば。ちなみにチャタリンのその死体ってシャワー室のどの辺ですか？シャワー室の左側ですね。そのアーカイブからシャワーメインって行くところの本当通路。通路通るところから。
通ると光るところですか。光る、通ると光るところ。しかもメインに、メインからシャワーに入った瞬間にもう光ってましたっていうぐらいの位置です。あ、左側。私は今どこまで行ってます？私はアーカイブの上のゴミ箱をやってたんですよ。でゴミ箱終わって下行くぞってところで、あの、あの通報があったんで行ってないんですよね、そこまで多分。なるほど。 ちなみに脇は、脇は私貨物、貨物で湧いて金庫やって、金庫やってラウンジ行ってアーカイブ通って、そこらなんかその辺りでアキラさんとすれ違ってシャワー室行ったみたいな感じで、うん、ね、アーカイブなんか止まってたから、お月さんが止まってた、なんか若干止まってたので何してんのかなと思ったぐらいではあるけど、熱血さん目線って、はい、エレジーさんはできないですよね。後ろにエレジーさんはできないと思います。シャワー、あの毎回シャワーで除染をやって、でその後にその下に行かれて、うん、電気の底まで行かれてるとすればありえないですね。あ、じゃあ整理すると、富士山自身がやってた可能性も一応含めて、で熱血さんがレポートして熱血さんも容疑者に入るけど、はい、あと、はい、下月さんも容疑者に入ります、ね、うん、他の誰かいらっしゃいます？あ、富士山は絶対無理ですよ、はい、沢地とずっと言ったね。あ、そうか、沢地さんが、はい、どこでしたっけ、はい、2人でいたの？武器庫です。あ、武器庫絶対ないな。停電中にあのエンジン配線からずっと一緒で。そうですね。武器庫、はい。じゃあ、熱血さんが嘘をついてないのであれば、下月さんが変身して切る時間はなかったと思うんです。諦め線。ちょっとわかんないけど、アーカイブに入って、アーカイブの、しまうのを2個やってレポートなので。うん、そうだ、僕が覚えてる限り、そのシャワーからメインに抜けてった人がいたと思うんですよね。でそれが色が色っぽかった、黄色だ、そう、色だとエレジさんもその色になるけど、エレジさんの場所がっていうとこですけど、さっきの話だと本物っぽいなと思って、エレジさんそこで切れるか、エレジさんだとして。エレジさんは難しい。あ、戻る。いや、難しい。いや、僕自身も難しいと思います、うん、エレジさん。え、熱血さんを追い越さなきゃいけないから無理じゃないですか。そう、うん。うん、エレジさんにだとの沢地です。はい。はい。おい。どうしようかな。メインに湧いてみた。通信？通信？通信だよ。通信だよ。おじさんが開けてくれるの待つよ。ふん。なんで？なんだって。ちょっとあのですね、あのですね、はい、はい、熱血が発見なんですけど、アーカイブで今僕一緒に本をしまってる最中だったんです。で、はい、本をしまって入れてしまって入れて、で下側に入れようと思ったらアキラさんの死体があって、うん、あの本当に直前までアキラさんいたんです。もうなんか5秒以内とかまで、余裕で5秒以内ですね、3秒以内って言っていいぐらいじゃないかなっていう。だから弁でも弁当も明るいかったから、弁あのアーカイブの弁当じゃないと思う。シャワーの方から切ってシャワーの方に逃げてったぐらいしか考えられないぐらいに、僕はアーカイブにアキラさんと一緒にいました。なるほど。じゃあ赤い目にたどり着けない人全員弾けそうです、ね。弾ける弾ける。一個いいですか、はい。ヒーロー封じなんですけども、あの下月さん、どういう動きしてました。私今あの一生懸命通信を直そうとして直せなかったけど、はい、うん、あの富士山どこから通信来ました。うん、あの私宿舎前通路に行こうとして、そこのところから戻りました。その上に下月さん行って、その後下月さん来たから、どっちかなんかシェイプシフターといたんかなと思って、うん、でその後だから富士山ずっと結構一緒だったので、通信室まで直しに行ったのは一緒だったんで、富士山は白だと思います今回。了解です、ありがとうございます。青黄色水色がコミュにいます。僕が最後にたどり着いてます。はい、はい、あゆみです、はい、メインあたりで電気から出てきた時にヒルケンさんと出会いました。でエンジンまで並走し、はい、ヒルケンさんが向かっていたのでエンジンのタスクをしていますって感じです。あ、サーチです。一番近くにいます。貨物室、アーカイブでアキラさんとさようならした後に貨物室まで今来ててぐらいです、ね、はい、あ、はい、あ、エレジー発言します。バラのエレジーと、緑のチョスさんがミーティングで直前まで見合っているので無理なので、今回できるのが熱血さんのセリフか、うん、沢地さんのみになるので、ね、2人のローラーでいいと思います。はい、いいと思います。全然いいと思います。ただ沢地さん、まあ、そうですね、いいと思います、
でも熱血さんが情報を落としてくれてるのに熱血さんってことあります？いや、一応そのさっきも今回も俺のセルフっていうのは否定はできないんで、あ、まあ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 、うん、でもローラーでいいと思います。僕は全然飲みます、はい、全然大丈夫。ボタン押してますね、うん、あ、なるほど、はい、熱血さんってボタン残ってます？あります。あ、了解です。じゃあ、いや、押しに行こうか。はい、あの白いなぁ、白いんだよな見た目ごと白い。何これ何これ何これ、こんな音になったの？ありがとうございます。以上、釣られる前に言っときます。科学者です。いや、はい、もう釣らなくていい熱血さん釣る、うん、あの前に初日の多分、はい、あの熱血さん視点の黒を洗った方が、うん、初日いや、チャタさんか、あのシャワーのところですね、はい、はいはいはい。だ、色がね、だ、ま、黄色みがかってた気がするんだけど、いや、あの勘違いだった、ね、でも富士山がね、さっきのとこだと違う。でも、さんが、あの、はい、これ一応沢地さん、あの熱血さん目線では沢地さんが今のさっきの切るには濃いんで、はい、沢地さんが富士山をかばってたせいもおった方が、ああ、はい、まあそれは確かにある。あ、そしたら僕から見たら沢地さんはもう白いですね。今更で申し訳ないですけど、そうだ、うんうん、富士山が、あ、ごめんなさい、ごめんなさい。あと最初のあの停電の時も結構ずっとその見失わないようにお互いでいたんですよ。で、結構、うんうん、誰もいないところを歩いて、で一切キーローされなかったんで、そういう意味で、うん、で、まあ、さっきの別々なのかなと思いますけど、で、まあその、はい、だ、僕両方発見してて、はいはいはい、両方セルフだって言われたら、まあそうよねとしか言えないんで、つって、もう全然構わないですけど、一応科学者ですとだけ。なるほど。いや、さっきの熱血さん白かったな。富士さんがインポスターの場合は沢地さんとの2インポスター以外はありえないと思う。ああ、なるほど。はい。はい、所定のインポ、キルに関して、アキラさんと下月さん、富士さんと沢地さんがお互いをかばっているという状況だと思うので、ね、はい、まあ、富士さんと沢地さん、一応ラインができているとは思っています。なるほど、一方ではあると思いますが。はい、でもそしたら、でもエンジンで2人でいて、でそれでアーカイブでってなると、そうなんですよね。無茶がありますね。なので、他の人に、まあ、はい、他の人に視認されずに、浮いてるの僕なんで、青の昼犬なんですよ。で、この日って宿舎前で沢地さんと一緒に湧いて、下に行ってるのを見てるんです。で、僕は金庫でタスクして、宿舎前、昇降機、ミーティング、ボタンを押される前に死体発見なんですよ。ただ、誰も証明できないんで。まあ、僕に入れても全然構わないです。どちらでも、ミーに沿います。投票なくない？7人。沢地さんも違ったかなってなるな、そうなると。そう言って。そうそう、僕目線からだと全然白いのに言えばよかった。わかんないよ、もう。うち何もなかったな。よいしょ。これでおしまいで、お、熱血さんだ。よいしょ。ん？こっちか。あれ？
あらららら。ってことやっぱ、あ、じゃあ、サワチ店長でもないってことですよね。いいですかね。はい、熱血さんが、エレクトリカルの、左下の部屋、通路かなのところで亡くなってたんですけど、はい、なんていうか直前に熱血さんとすれ違ってるので、はい、5秒ぐらい以内のキルですね。で、エレクトリカルからバイタルに入るときに、逆側ですれ違ってます。でバイタルで一瞬見たら、熱血さんが死んでたのでびっくりして戻ったらエレクトリカルからバイタルに入ってくる、フージさんとすれ違いました。はい、私はエレクトリカルバイタル、うん、逆っすね。僕エレクトリカルに最後行ってます。バイタルからね。はい、診察室通ってで誰かいるな、あ、著者さんかつって電気室行ってます。あ、貨物の方から来られたってことですか。そうです。でその貨物で NG さんとすれ違ってます。僕貨物診察室の間で。停電治った後ですかね、すれ違ったのって。いや、治る前です。てか始まる前です。停電なる前にすれ違って、あ、停電になったって上行こうとしたら治ったから僕はあの確認せず下行ってます。そうですね、貨物からバイタル間ですれ違ってるのは合ってます。僕が停電を直してます。 LG です。先にごめんなさい、ヒルケンさんってミーティングにいました？あ、ミーティングいましたけど、停電になっちゃったんで今降りて宿舎前エンジン。あ、なるほど。コックピットで見てた時にミーティング1ついてたんで、その人は遠いなと思っただけです。あ、ヒルケンさんも。はい、で、チョスさんかな、コックピットにいたのを見てくれてると思います。あ、はい、なんであゆみさんは私の後ろにいるんで無理だと思います。はい、はい、私結構前というか、あの先にエレクトリカルで、タスク終わってメインホールの方に抜けるところで熱血さんにすれ違ってるんですね。それでも結構前なんですよね。あ、もう一回言ってもらっていいですか今。エレクトリカルで、上、うん、右上のタスク終わった後にメインホールの方に抜けたんですけど、うん、あ、はいはい、その時にその、階段のあたりで熱血さんにすれ違ってます。ちょっとケアで沢地さんのラインとか、いやどうなんだろうな。下月さん、LG さん、あ、著作さん的には風磁さんってことです。いや、違うんですけど、LG さんが見たんであれば、はい、富士山は白になっちゃうんじゃないかな。いや、僕はその後また貨物にいるので、富士山からむしろ白が出してもらえると思います。あ、そうなんだ。初手の茶田さんキルどちらです？もう全部あゆみさんですよ。全部あゆみさん。そうなんだ。茶田さんは島月さんに変身して切ってですよね。はるかちゃんの姿でしたよね。私に変身して切ったそうで、あきらさんは沢地先店長の、服を着て切ってで、ヒルケさん相方なんで、そのエンジンまで死人取ってもらったんですけど、全然私沢地店長のまま先人なんかにね。いや、ミスリード申し訳ないです。いや、私も申し訳ないです。誰に殺されたか全然分かんなかったです。そう議論ね、議論ちょっとちゃんと早めに話し出さなくちゃいけなかったです。残り5秒ぐらい10秒ぐらいだったんで何も話せなくて申し訳なかった、あゆみさんをあのアーカイブで見てる話とかもちゃんとしたかったんですけど、うん、後で話しますって言って、すられちゃった。そう。で、あれ、誰だっけ、熱血さんは、チョスさんとすれ違った後、すぐチョスさんの服を着て、熱血さん切りました。もう分かんないや。変わると。いや、うまいわ。上手でした。うん、ね、上手。よかったん。上手でした。すごい。よかったん。
楽しかった。めっちゃ言いました。どんどん切っていくなと思って、ね。サクサクって言いました。はい、じゃあ次行きましょう。よろしくお願いします。お願いします。H カップに慣れてよかったな。クルーだ、クルーだよ。あ、普通の真っ白白だよ。真っ白白だね。真っ白だよ。真っ白だよ。真っ白だよ。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。さあ、店長のマイクが見えたかな。本当だ、本当だ。喋りたくなかっただけですよ。喋りましょう。初手から先に言っとくと、エンジニアを使用します。はい、ベント使って移動すると思います。じゃあ、機械探します。はい、はい。え、どういうこと。エンジニア使用したら死体になってる確率。まあよくよくね、よくね。ああ、なるほど。ああ、なるほどね。隠し色なので、対抗ないってことでいいんですよね。いや、まあ対抗あったらもうその人、その人とローラーしちゃえばいい話だし。そう、まあ確かに。三割にかけて熱血さんが一発作業させてる。なかなかね、熱血さんが錯覚してるっていう。あ、いつからエンジニアだと錯覚してたっていう。ありがとうございます。ありがとうございます。いつから医者だと錯覚していた。それも嘘なの。結構長い間だな。大学病院の話までしてたの。そうそう。全部夢かもしれない。夢だった。どこだ、エンジンで分けばいいのか、私は。よいしょ。よいしょ、よいしょ。ヒルケンさんと一緒だったね。ヒルケンさんと一緒だったよ。ヒルケンさんと一緒だったよ。おいしょ。これどうすんだっけ。取れない。取れた。チョスさん。チョスさん。エレキらへん、エレキらへんじゃないかな。なるほど。エレキらへんじゃないかな。エレキらへん。僕エレキから上がるときに、ネケさんが出られてます。あれ本当だ。エンジニアって言ったから。多分。エレキ。はい。あ、どうぞどうぞどうぞ。エレキにいます。あゆみです。見てないです。ネケさん。あ、ただ上の方まではたどり着けてないので。あ、まあ言って、僕が電気メインで上がっていくときに、交差して、そのまま直で僕ミーティングまで行ってるんで。うん、なんで、まあ電気より、うんって感じかなっていう。いわゆる点キーの1234566の部分、12356ぐらいまでは、今ちょうどたどり着いてるんですけど、そこにネケさんはいませんでした。あ、じゃあもしかしたら診察とか抜けてるかもしれないですね。あ、診察から来たんでそっち方向もないです。ああ、なるほど。で、入る直前バイトル見て生きて、全員生きてたので本当直前だと思います。あ、直前なんだ。じゃあ、はい、下月さんは、直前までシャワーで一緒で助けたんで、はい、そうですね、女子さんと一緒でした。無理です。で、今アドミン見てたんですが、うん、キッチンに武器庫にちょっと言っていただければ。あ、アドミン見てました。はい、富士さんいましたよ。ああ、そっかそっか、北ビット。そうですよ。キッチン武器庫ら辺にサワチチャタが、はい、はい、ミーティング2がエレジーとヒルケンだと思います。はい、合ってます。はい、だいぶ絞れるのでは。富士さんと僕が一緒に、はい、コクピットにいます。はい、最終的に電気って1でした。いや、電気2になったことがあるのであれなんですけど、ただ最終的には左側に結構人がいるなって思って左注視してたので電気見てないんですね。白取り合ってる人がラインができていなければ、うん、あゆみさんしか残らない、うん、そうなっちゃうんですけど、もう一番最後に来ただけなので、うん、そうですね。エンジンルームで
LG さんとすれ違ったのは、あ、そうですね、左に、はい、あ、ただフーリーさん、あ、LG さんはもう白ですね。あ、フーリーさんでもすれ違った時多分キルクール溜まってないんで、そこをコックピット行ったならキルできないと思います。多分ね、ほんと5秒ぐらい、5秒以内だと思います。5秒以内なんだ。じゃあ5秒以内ぐらいだと取れないのか。10は経ってないと思うけど、まあ、ワンチャン熱血さんがこうエレキからもう一回上に戻ってるとかありえるけど、うーん、あれか、アーカイブ今サバチさんが湧いた、あれ、うん、また最初からやり直しだよ。よいしょ。やらせて、最後までやらせて。あ、終わった。はい。あ、あれあれ。あれ違うんだ。あゆみちん。女性にいたよ。はい。女性室にいて、で、あのあきらさんと僕で見てましたね。そうですね。メインホールの、はい。で、富士山は右側に、僕は川に洗濯に行きました。川に、はい、川に洗濯に。富士山右側？僕右行ってないですね。シャワー室の方に行きませんでした？いや、僕はあのゴミ引っ張ってしたら暗くなったから直し行こうかなと思ったらすぐ直ったから、エンジンルーム行ってチョスさんと一緒にミーティング向かうとこでした。はい、自分電気室に先に降りてるので右側に行ったのかなと。私今ですね、下月です。アーカイブからシャワー室の上のあのタオル入れるのにをやってたんですけど、その時にあゆみちんとすれ違ってます。あゆみちん下から来ました。ああ、で上に上がっていきました。じゃあシャワーより上ってことですね。そうですね、うん、ラウンジの方に行ったのか、うん、バイタル見てて、で死んでなかったんで、でその時にちょうどバイタル見終わった時に電気暗くなったんで、上上がろうとしたら明るくなって、またバイタル戻ってきた感じです。ラウンジとか貨物あたりにいた人いますか？あ、一応ちょっと貨物にいたんですけど誰とも会ってないかも。うんうんうん。あゆみちゃんってさっきなんか、あ、白出てましたっけ？キッチン向き庫にアドミン情報が映っていたので。そうですね、あの沢地さん、茶田さんですね。あ、はい、あ、なるほど。はい、停電直したのは昼券です。もう停電読みで停電の配電盤の前に張り付いてて秒で直しました。ありがとうございます。早かった。ありがとうございます。茶田さんがキルできるとしたら、まあ、今回わかんないですけど、初手の熱血さんはそのエレクトリカルから左に来ていたらもしかしたらキルできるかもしれないって感じですかね。うん、あ、そうかもしれないんですけど、茶田は確か最初は、エンジンルームの方から金庫室入っ、あ、金庫じゃない、武器庫に入って、そこでそう沢地さんと一緒になった感じだったんで、上からですね、うん、自分は。あ、じゃあ沢地さん目線で難しい。アキラさん、そうです、ね、武器庫で、はい、アキラさん、さっきの奥で死んだ。アドミン覚えてます？さっきのアドミン、いや、キッチンと武器庫に22しか覚えてないんですよね。22だったら死体そっち側なんじゃないですか、電気室で。確かに。確かに22だったら、22だったのか。そう。22だった、22だった。じゃあそこら辺ですね。押したいな、これは。できれば押したい。なんか詰められそうだったんで押しました。ありがとうございます。ただ2位だったと思うなんで、うん、ちょっと、うん、まあでも数が2以上は見えてるってことでしょ。あ、2以上は絶対見えてます、左に、うん、数が明らかに合ってなくいのが左側で、で沢地さんと茶田さんが左側にいたって話でしたけど、はい、それ以外の方は何ですよね。LG さんと最初あれですよね、はい、あの配線一緒にして、あ、そこに明らかにいました。はい、バーガーして、でそのタイミングですかね、茶田さんがいててっていう4人がそこだと思うんですけど、その後ですかね、うん、その後誰もあの多分
入ってくれる人いますか？アキラさんのアドミン情報がボタンの何秒前かによってだいぶ変わってくると思うんですけど、うん、どれぐらいのタイミングですか？あ、ボタンのもう5秒前とかですね。富士さんが入ってきたから抜けたんですよ僕、うん、あ、確かに動いてはいましたね僕が、はい、僕目線で富士さんが入ってきて2になったから、うん、あの弁当から逃げようとしたら富士さんがあのコクビットのなんか火事のところをやってたので、うんうん、はい、そんな感じなので5秒前ぐらいじゃないかな。5秒前だと多分チャタさんとあれですよね、武器庫で直した時ですよね多分、うん、そうですね。じゃあキッチンには誰か分かんないですね。うん、あそこにインポスターとミケツさんがいたのかなっていうふうになる気がします。で、LG とヒルケンさんは絶対にそれは無理とお互いにいるはずです。うんうん、で、チョスと下月さんも同じくシャワーで、うん、シャワー室でいたんで、ゆっくり開けてからシャワーで一緒にタスクして、うん、まあだから、本当は僕がボタンを押してるんだ、あのターン本当は LG さんがいなくてとか、チョスさんが本当ははるかさんいなくてでもはるかさんいるとか言ってるとかっていうの以外は左に、うん、多分その武器庫の22だか21だか、あと、もう一つ可能性があって、はい、アドミン自体が偽装っていう可能性ですね。そうなんですね。まあそうね、ただアドミンにいるのを風司さんが見てるので、うん、僕が、うん、あの展望デッキからベントでコックピットに行って偽装するしかないかな、やるなら、うんうんうん、でも一応ありえるとですね、うん、まあ、ありえなくはないだろうけど、それする実行犯がアキラさんではないインポスターの場合とかじゃないですかね。全然ありえますね、はい、ありえますね。難しいな。あゆみちん、あゆみちん、でもなんか最初にアーカイブ湧いた人な気がするんだけどな、うん、いや、ちょっとメインで湧いとこうかな。電気エレキか、えい、どうすんだっけこれ、よいしょ、ん、ナイスです。ありがとうございます。あれ2つ目のその、キル、あゆみさんがキルされたやつって、うん、結局こうこの人っていうの出てないですよね。そうですね、ちょっと確認なんですけど、最初アーカイブに湧いたのって誰ですか？私沢地さんを覚えてるんですけど、今さ、はい、あ、違います、さっきの、あゆみちんが死んだとクールの時ですね。アーカイブもう一人ぐらいいた気がするんだよな、沢地さんと私といない、1キル目誰だったっけ。で、なんか2人ともアーカイブからラウンジの方に抜けていったんですよね。あ、あゆみさんです。あゆみさん置いていきますよ。 あゆみちんじゃなくて沢地さんが、うん、多分アーカイブかそのまま右の方行きましたよね最初。あ、それチャタさん、チャタさんじゃないですかね。チャタさんが、はい、アーカイブだったかな。あ、なんかチャタリンか、うん、どこに湧いたかずっと考えてて、うんうんうん、でそっからなんで、そっからそうですね、そうですね、シャワー室のタスクをやってたので、であゆみちんがシャワー室の下の方から来たんで、うんうん、で上で死んでるんだとしたら、その最初にアーカイブ湧いた人にも可能性あるかなと思ったって感じです。ああ、もしも沢地がやったチャタさんを通り越すか、うんうん、そうですね、はるかさんを通り越すかの弁当使って通り越すかしか多分できないかなと思うんで、うん、そこは素人って、もしそうやったら沢地さんが何秒前に見てます、心電図を。心電図、電気入る前ですね。あ、うーん、それで電気入ってたんでしたっけ。はい、生きてて、で暗くなったんで、外したタイミングで暗くなったんで上に行こうと思って、うーん、で帰ってきた感じですね。電気結構早かったし、はい、一瞬だったんで、タイミング的になんかベントで殺されてる可能性がもうあるな、うん、結構あゆみちにすれ違ったの直前、直前というかそんなに前でなかった。弁当やったら下月さんがあれ見れるくないですか、シャワーにいてんの。あ、ガチャって開く時。あ、でもそれは見てないですね。通り越さないといけないんでさあち。あ、そうかそうか。
難しい。難しい。性としてあり得るのは、エレクトリカル、どこ3、ここあった、うん、今現行犯です。はい。お。富士さんが弁当から出てきて聞いて戻っていったので、富士さんになっている別の人だと思います。そうですね。僕今下月さんと一緒に、うん、あれ左側直してます。直してました。富士さん。さっきこのビビ鳴る前にコックピット見てたら、うん、診察室4人いて。で電気に一人流れて、うんうん、で診察室一人だけ残ってたかな。で、あ、はい、あれ、アキラさんずっとセキュリティ見てました。はい、ああ、じゃあそうですね。診察ずっといたのはLGです。キルされたの3秒前です。うん、おー、いいね。LG さんとチョスさんが診察室にいるとき、私も一瞬見ました。で、電気の方に抜けていって、はい、チョスさんも多分そうやって動いたと思うんですけど。で、はい、ヒルケンさんが右側を直してたので、ヒルケンさん無理です。うん、で沢地さんが、ヒルケンさんより前に、消防機右側に入っていて、ヒルケンさんが後を追うように入ったんです。まあちょっとあの間は空いてたので見えてないかもしれないですけど、いや僕の方が早いと思いますよ。調子沢地さんが後なことある。僕はもう最速で結構ちょうどダウンロードタスクをやってたので、待って、消防機右、消防機が鳴る前に消防機右に入ってるんです。沢地さん左に、沢地、あのあれですよ、ミーティングにいますよ今。沢地左から入りました、消防機。いや、アーカイブから沢地さんが入ってるのを見てますね。沢地ミーティングにいます。うん、バケット左から入ってますよ。消防機を聞いてもいいですか、沢地さんの。そのリアクターが鳴るぐらいからの、リアクター鳴る前にミーティングのタスクをやって、でちょうどその時そのタイミングでリアクターになったんで、ミーティングで待機してます。あ、ずっとミーティングにいらっしゃったと。はい、で左側から入りました。しかもそれが真なのであれば、シープシフターが少なくとも2人いることになりますかね、はい、富士さんになった人と沢地さんになった人が。あ、ちょさんは多分右の方に行ったと思います。その名護市にメインホールから右シャワー室行って、アーカイブの方多分行ったと思います。右です、見てます。これ釣らなきゃいけないんで、うん、7人だから釣らない方がいいんじゃないですか。ごめん、ごめんなさい、6人だと勘違いした、申し訳ない。で、茶田さんは、はい、貨物室の上の方にいましたよね。あれ、昇降機のなる前に、はい、直してるのを見てました。はい、そうですね。オッケーオッケー、視認してます。ありがとうございます。僕に入れたのは誰ですか。あ、私です。あ、わかりました。ちょっと怖いな、これ。
おー、ありがとうございます。危ない報告でタスク終わったんで、しました。はい、僕もあと4ですか。ミーティングだけで終わります。早い、はい、もう終わります。自分もミーティングだけで終わります。まだ終わらないです。自分アップロードでまだ終わらないです、はい、はい、ヒルケンさんってどこにいらっしゃいます？今ミーティングの一番右にいます。あ、じゃあシェイプシフターじゃなかったです、あのヒルケンさんは。はい、しか会ってないですね基本は。で、さっきベントから出てきたので、おそらくメインホールのベントから入るかしかないんですよね。左に多分人2人はいたと思うので、であれば茶田さんは僕目線、あのセキュリティから見て貨物室にいたのは見てるので、はい、うん、無理そうかなっていうところと、封じさんが、はい、ベントに入ってベントから出てみんなから見られてるのに切るっていうところと、そうですね、てかまあ僕下月さんと言いましたね、封じさん一緒に直してたんで、あの、はい、エンジンから宿舎前抜けてっていう感じで一緒でしたね多分。誰が発見でしたっけ？あ、僕です。明さんですよね。さん、はい、でヒルケンさんが直してる後ろで切られてるのでヒルケンさん無理。あ、なるほど。っていうことを考えると、僕目線 LG さんか沢地さんなんですが、沢地さんがセキュリティから見てて、ヒルケンさんより前に昇降機右にアーカイブから入っているのを見ているので、それがシェイプシフターなのか沢地さんなのか。沢地さんがシェイプシフターっていうのはシェイプシフターがシェイプシフターになれないってことでないんじゃないんですかね。そうですね、なので沢地さんだと僕は思っているけど、まだ気つらなくていいかな。あれ、沢地さんがフーリさんに変身したシェイプシフターの場合って他の人にも左側で視認されているので、はい、シェイプシフターが沢地さんになっていることになっちゃうので、それってできなくないですか？確か、はい、だからなので沢地さんが確定だと僕は思っているんですが、あれでもフーリさんになってる人だったんですよね、そのキルした人が、うん、なんか違くないですか？だから沢地さんが単純に、右からアーカイブから入っているのをあの嘘ついてるだけじゃないかなと思ってる。あ、なるほど。あ、左で死にあるんじゃ、うん、あるんです。あ、左、ま、しっかり聞きます。はい、ん？え？宿舎前。ミーティングルームの奥に。があるからタスク行こうかな。ございます。ありがとうございます。左側で下月さんが沢地が左から入っていくのを、まず序盤に左に金庫室で一緒になって、あ、なった、なりました、はい。で、下月さんが下側に沢地が左側から入っていってます、あの昇降機に。そうですね、最初はそうですよね、はい。でミーティング上がってです、はい。ミーティングのどのあたりにあるました？ミーティング奥行きましたよ。下月さんと沢地さんが左で会ったのは、リアクターが鳴る時の近いタイミングですかね。近いタイミングじゃないです、前です、もっと最初です。最初、あ、最初だったら全然白照明とかにはならないと思うので、はい、あれかな、その富士山になったってのは全然ありえますね。失礼しました、はい。うん、結構あの長い時間あったと思うんで、このターン、そうですね、そうですね。で、ずっとセキュリティを見てたんですが、僕が見たのはヒルケンさんと、サワチさんと、チャタさんの下半身、下半身って言うと、下半身、あの服しか見えなかったんです。服だけ見えて、誰だこれって言って、ただあのみんなが集まった時点でチャタさんしかいなかったので、その服は。はい。アキラさんはしばらくカメラを見ていて、リアクターに向かったところで弁当を目撃したってやってますかね。あ、そうですね、リアクターに向かって、ヒルケンさんが直してるのを上から見てたら、あの富士さんがバーン出てきて切ってバーンと戻りましたね。なるほど、ありがとうございます。なるほど。トゥクトゥク乗って右に行った人がいてるはずなんですよね。そうですね、左にはなかったですね。あ、右にありましたね、うん。でそれをトゥクトゥクの音だけ最後聞こえて、沢地あのあれですね、でそれはチョスさんではないので、チョスさんではないと思います。シャワー室から行ってるので僕は、うん、一緒に、うん、トゥクトゥク行くのを見て、であのミーティング上がってます。誰だ、
どなたかいますか？今浮いてるのってでもチャタリンか。チャタさんですかね。え、チャタさんは待って、いつのやつです？チョソさんのキルかな。リアクターのキル。リアクターの時ヒルケンさんが直してるのずっと見てましたよ。アキラさん入れたの誰ですか？僕です。あれ？何した？そうなんだ。二回目の白から白の時はちょっと。なんだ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 、なんだなんだ、あとここピット、あーまたしまった、もうよいしょよいしょ、またしまったよ、またしまったよ、ありがとうございます。あの最後にちょっと浮いてるって言われたんですけど、リアクター直してる時は私ヒルケンさんが直したところに2番目に来て、で、左側に行こうか迷ったんだけど、その後2人ぐらい誰かと合流してそのまんまあの右側のリアクターのとこにずっといたんで、多分殺人するタイミングの時はリアクターのとこいた気がします。それはでも殺されたのを見てるってこと？いや、え、どこで死んだんだっけ？リアクターのその直すところですよ。右側の弁当のところであってますか？昇降機右側のはしごいたところの弁当であってますかね？そうですね。あの瞬間だったんですか？そうです、そうです。僕が下に降りて鳴らしたやつですね。はい、はい。あ、で、あの時、そう、確かに、通気口に富士山が入ってったのは私も確かに見た。だけど、その、なんだっけ、富士山はシェイプシフターだった。って話が出てたからどうなのか分かんなくて、ね、あれ、アキラさん目線でそしたらチャッタさんで弾けるんじゃないんですか、はい、その右にいらっしゃったってことで。そうですね、その前から貨物室にもいるので弾けてますよ。そうですよね。ってことは、これって一応富士さんとアキラさんのラインと沢地さんとチャタさんのラインで、はあ、富士さんと沢地さんローラーとかしちゃダメですかね。僕下月さんとあの白照明じゃないですけど、あ、そうですね。そうですね。その時は富士山はないと思うんですけど。はい。で、それやるのであれば、沢地さんと富士山になるんじゃないですか。沢地さんと富士山を、に落とせば、1は釣れそう。あ、僕、沢地さんと富士山って言いませんでしたか、それ言ってました。うん、そう、言ってました。あ、そう、ごめんなさい、失礼しました。なるほど。下月さんとの、まあ、そうか。もう私その昼、まあ、に関しては正直弁当で行くのは多分富士山無理だと思う。いいですか。あ、ごめんなさい。富士山に関してはそれやったらさ、単釣りでもいいと思って。富士山はあれもしもあってもシェイプシフターじゃない方じゃないですか。うん。あれ、単釣りでインポスター、白だった場合ってインポスター2人で負けちゃいますけど。あ、そう、あ、そうだ、ダメです。ダメです。はい。はい。はい、あ、なんで、まあでも、ボタンがもうないんで。隊員探しをして。そうですね、タスクですか、ね、終わりました。待ってます、待ってます、はい、おー、ね、あ、私に入ってる、なぜ、あ、僕がやりました、あ、なんと、待ってます、なんと、怪しいかなって、怪しかったか、あんまり終わってないよ、タスク終わらせたいよ、終わらせたいね、終わらせたいです、よいしょ、みんなタスクが早い、いや、私が遅いだけか、ミーティングの上か、それ最後かな。てかまずエレクトリカル。よいしょ。三四四四四ってどれだ。四これか。四これはなんだ。これ六これはなんだ。これ七これは五で。6で7で、あれ、こっちこうだっけ、よいしょ、であとは、あとはどこ、タスクどこ、あ、これか、これこれ、よいしょよいしょよいしょ、ふう、
うわあ、分で、はい、これはえどこだろう、どこでした、え今どこで死んでました、メインで富士山の死体がありました、メインか、はい、メインを通って電気診察室に行った時にはもうすでにお亡くなりになられてて、はあ、で今あの電気に戻ったところで、はい、セキュリティに抜ける誰かの影を見たんです、セキュリティに、メインの場所でもシャワーから入ってすぐです、あじゃあわかんないか、あ私もメインの下の方、下の方っていうか、なんだ、はい、左下のあたりの今タスクやってて、で、うん、こでもそうメインに電気からメインに抜けるときにエレジーさんとはすれ違ったんだよな多分、キッチンセキュリティ館でチャタさんとすれ違っています、私は今コックピットにいます、はい、うーんなるほど、だから4人コックピットから通信武器キッチンにいたのね、そうです、あ OK です、んで沢地さんが今こう見つけ、沢地さんはどう、はい、どう動いてた感じですか、アーカイブ脇で、貨物行って、で、電気暗くなったんで、電気を直そうとしたら直って、貨物の金庫やって、で、帰ってきた感じですね。メインに。はい。アーカイブ、シャワー、で、シャワーから入ったら、死んでました。早い気もするな、でも。僕もちょっと今、移動早い気がした、うん。早い気がしたんですけど。イベントかなっていう気がしたんですが、長くないですか時間、結構長くなかったですか、アーカイブ脇で金庫でぐるって回ってきて、でもなんかエレジーさんと私がすれ違ってからそんなに経ってなかったからな、いつ死んだかわかんないですけど、10秒から15秒前には生きてましたよ、うん、だから結構直前ですよね死んだの、うん多分、まあ、シンプルにラインがまだ生きてるのがチャタさんとサワチさんだけなんで、うん、僕は思ってるんですけど、あでもサワチ気を合わせましょう、する意味ないんですよね、うーんそうだな、あーうわマジ、それは良くない、良くない、あわーそれは良くない、良くない、うーんでサワチさんに似たのは僕とヒルケンさんだと思います、そうです、ね、今お水そびれました、はい、すいません、あこれはまずいぞ、これは何としてもあれを終わらせねばならぬ、タスクを終わらせるしかない、あーだよねー、あーですよねー、いやーごめんなさいごめんなさいごめんなさい、やっぱそっちかごめんなさい、そういうことか、いやーどうかしたか、いや鉄を干しちゃった、いやあ間違えたの、うん、うん、通報しない意味ないけど、まあ通報したのはそうでしょうと思ってあんな死体のそばにずっといたのに、ね、早いなと思って、ね、しかも15秒じゃなくてもう一回キルできるぐらいまで経ってました、30秒以上なんか時間かかってすいません、いやすいませんでした、いやいっぱい僕いた、インポスターの日やね、インポスターの日ですね、今日ね、インポスター3連勝、そうだな、ずっとインポスターですもんね、うん、すごいな、いやさあちょっと最後村頑張りましょう、村頑張ろう、最後一戦、うん、村頑張りましょう、それまるで自分が村を引くかのような発言で、ね、村を引くぜ、いまーすラストでーす、お願いします、お願いします、村だ、村です。今日は真っ白です。そして真っ白です。役職なかったな。役職なかったな。あ、またか。またなのね。もうこれをね、早くやりたい。早くやりたいけど。それも今日は
んでそう。よかった奇跡。大丈夫です。奇跡。左に6人ぐらいいたから死んでないかな。怖かった。ごめんなさいごめんなさい。直すの遅かったです。すいません。はい、ナイスでした。いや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 。富士さんがコミュニケーション障害から元気に逆走してるのを見てびっくりした。いや、そう、俺もなんかどこに、どこへ行かれるのと思って。どうせ誰か押すだろうなって、あの仕事しないでうろちょろしてました。いや、仕事はして。何回かタスク中になって、ああ、またやんなきゃってなってたんで。ああ、面白いな。よーし、サクサク行きましょう。はい。ちゃっちゃとやりたい、これは。よいしょ。よいしょ。オッケー。次はアーカイブだ。ああ、またしまった。クソ。よいしょ。早い。うわ、ナイスナイスナイス。ダウンロード中なんですけど。じゃあ、やりまーす。ダウンロード中。仕事すると。連会でタスクやってもらってもいいですよ。さよなら。さよなら。さよなら。死にたくないって。入ってないってなってます。よしよし、行きましょう。はい。はい、お願いします。今のは今だよね。はい。うん、LG さんが上に行ってるのは見えてて、停電になった時に。はい、はい。で、僕とあゆみさんと沢地さんが、シャワー室にいました。はい、で、沢地さんが先に、あゆみさんがその後に、アーカイブに入っていて、僕が最後に入っています。そうなんだ。はい。で、アーカイブの右側のタスクがあったので、そっちに行こうとしたら、通報ボタンがあったので、えって思って左に行こうとしたらあゆみさんの通報って感じですね。うん、あ、そうです。同じく光ったんでうろうろしてました。アーカイブでってことですか？アーカイブで。でも死体が分からなかったらどこに分からなかった。そう。うん、ただ右側ではならなくてちょっと左に行ったらなったので上の左のあたりじゃないかな。うんかもしれない。いや下じゃ。わかんないな。でも左側っていうのは間違いないですね。下だとアーカイブに入ったところで光ると思う。あ、そこではなかったですね。うん、あゆみさんと沢地さんはお互いのことをずっと視認できてますか？アーカイブ。暗くなって、はい。うん、ああ、そうか。停電暗くなって、先に多分右側、左側じゃなくて右側に抜けようと思って、右のドアを開けようと思って右側に行ったんですけど、その時に光った気がしたんで、ちょっとアーカイブを戻ってました。うん。戻って探してました。そう、多分私がシャワーを出たのが多分最後で、はい、停電が明けたんですけど、ちょうど左側、初号機の左側にタスクがあったんで、そっち行こうと思って向かったら光ったって感じで、多分3人そこにいるんですよ。なんで、あゆみ、沢地、あきらがそこにいるので。そうですね。で、停電前からこの3人なんで、はい、多分シェープシフターではない、生身の。停電前に、あれ。タオルをやってるあゆみさんと沢地さんがいて、僕はその左の配線をやってたので、なんでもうこの3人のうちに一郎いると思ってもらって構わないです。ひるけんさんもアーカイブにいませんでした。いや、あきらさん多分僕のこと弾けると思います。交差してるんで。あ、弾けはしないか。まあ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 、やってっていうのはありえはするけどね。けど、そしたら5秒ぐらいうろうろしてる人が見つけられなかったってことでしょ。そう、そういうことです。うん、5秒どころじゃないわ、10秒ぐらいだ。うん、
また停電。また停電か。あ、治った。治った。治ったけど。治ったけどこっち行こう。あらー。あらー。あらー。どこですか？あ、ボタン、ボタンの。あ、ボタンか。ラウンジカップにはいないですね。ラウンジからさわち、停電中も、本やって、で、その後、トゥクトゥクのって今、ボタンなんですけど。目撃ありますか、うん、熱血さんの。熱血さん見てないですね。お会いしてない気がします。エンジン脇ではなかったと思います。多分チョスさんと二人は来てもないです。そうですね。うん。アーカイブ脇でもないです。うん、アーカイブ自分もいたけど見てないと思います。チャタリン沢地さん一緒でした。ありがとうございます。うん、ってことはメインが貨物？か、いや、僕アーカイブ脇なんだけど、え、いたっけ？え？あれ？ダメだな。面白いなこれ。え、熱血さんどこでも誰も見てない。見てない。じゃあそしたらもう貨物メイン宿舎のどれか。誰か一緒に湧いてやってるぐらいしかないな。うん。脇を洗えばいいんじゃないですか、もう一回。うん。エンジンが、あゆみさんとちょっと。はい、そうです。で、アーカイブが？アーカイブが沢地さん、チャタリン、私、下月です。はい。ヒルケンキッチンです。僕メインフージメインです。黄色フージ、あれ、あ、メイン湧いて、うん、ですぐもう電気室の方からセキュリティ行ってって、で暗くなってって感じでしたね。アキラもアーカイブ湧いたんだけどな。 あれ、うん、ごめん、待って待って、アキラさんね、おったけどさあ、ちアーカイブじゃなかった気するな。メインで湧いてアーカイブすぐ行って、アキラさんと一緒に気するんだけど、ごめんなさい、ちょっといいですか、はい、フージさん最終位置どこですか。最終キッチン入ったとこですね。セキュリティ側から。いや実は私も暗くなったタイミングでセキュリティにいたのに、フージさん全然見てないから、あれ、フージさんって今キッチンから武器庫に入りました？はい、キッチンの、いやキッチンにいますね、まだ。え、私もキッチンなんです。キッチンの左上の方です。え、これは左上通ったんです。お話が必要になるな。あれえ、私なるのそれ。え、あゆみとさわちロラでいいです。あ、はい。診察見てます。直近です。はい。ヒルケンさんが直しました。うん。で、昇降機に向かっていきました。うん、その向かってるのを、私が向かってるのを、アキラさんとチャタさんが電気で見てると思います。はい、ボタンがないので、せめて直しに行こうと思って、右に直しに行きました。はい、ヒルケンさんを発見し、上がってきたヒルケンさんを真っ二つにした、沢地店長、びっくりした歩みっていう感じなんですけど、二人とも黒一なんで、わかんなくなると思うんで、二人ロラでいいです。え、待って、沢地。あ、セーフシフター？サワチじゃないんですけど、サワチ、フージさんとあゆみさんが昇降機の方に左入っていくのを見たんですよ。はい
入りましたけど。え、藤さんいた？でも僕は。いや、右ですね。右か、小国旗右です。トゥクトゥク。あ、右、右。え、藤さんいた？あれ？え、藤さんはミーティング待機です。僕そうですね。僕あの左から入ってミーティングです。なんで、あゆみさんの言ってることが全く意味が分かってないですね。なんです。サワチは、アーカイブに入れて、で、後から入ってて、ちらって二人が入っていくのを見たいんで、サワチとあゆみ、え？ちょっとほんまに分かんないですね。藤さんとあゆみさんが入っていくのを見ました。僕はミーティングで、で、チョスさんと最終的に。何回か見合ってますね。はい、そうですね。藤さんとはお会いしてないですね。いや、藤さんの本物は、だからミーティングにいたので。本物のままね。あの、沢内さんが見たと言ったのは、うん、沢内さんの嘘か、まあ、うん、あの、石井さんがシェイプしたら、そう。で、あゆみさんが藤さんになったってことですかね。でも、あゆみと藤見てるんですよ、ね。その情報見てるんだったら。だったら、あゆみじゃないんですよ。だからまあでも初手なんだし、シェイプシフター語りだと思うんだよな、うん、わかんないで、釣ってもらっていいですけど、ボタンがないんで誰か私のために消費してもらえませんか。あ、すいません、押します。ちょっとよくわかる。なるほど。はい、どうも、皆さん、こんばんは。被害者の会へようこそ。被害者の会。よいしょ。じゃあ、とりあえず、押しますか。押しますか。押します？誰か待機してる？もしかして。はい。ありがとうございます。殺してください。ありがとうございます。じゃあ、まあ、あゆみさんは、じゃあ、つる。その方が、はい、いいですか、ね、あの、はい、もう一人は私、フージさんだと思っていて、はい、で、理由は、リアクターなり終わったんですよ。で、うん、そもそもフージさんはそのリアクターがなる前からずっとミーティングで待機していたんですけど、リアクターがなり終わってもずっとボタンを押さずに、私が上に行ってボタンを押しに行こうとしたらなんかその待機したところからビクって動いて、でその瞬間に死体レポートいや全然終わんなくて、左行こうとしてで切れたんでのところですけど、あと今ボタンって普通に押したんですよね。ちょっとさ、なんかまだあれ終わってないんですよ、クールタイムが。えボタンの、いや今の話じゃないです。あ、1個前ですよね。1個前はそうですね、直し行った方がいいかなぐらいのところで来たんで戻ってたところですね。いや、リアクターが直ってから、はい、あのはしごを登ってミーティングに行く島があったので、まあ 7-8 秒は経ってますね。その時はあのボタンのクールタイムは開けてます。いや俺押せなかったんですけど、それはそういう仕様もなくですか。そうですね、あのキルが起きてるので、うん、キルのみ、はいはいはい、クールタイムは30秒、なのでボタンのクールタイムよりも、はいはいはい、そうですね、長い時間が絶対経ってるので押せるはずですね。あれ、うん、押せなかったのはでも事実ですね。1個前で、で 今のもちょ、押そうと思って待ってたらあと6秒ぐらいのところで。ああ、まあ、じゃあ端末のちょっとあれもあるかもしれない。はい、そこは触れないで。ごめんなさい、死ぬ前なんであれなんですけど、私、目の前でサーチ店長の側の人が、ヒルケンさんを切ってたんですよ。で、サーチ店長の側の人は、証拠機前で待ってたんですね。人を待ってたんで、あ、これは嫌な動きだなと思って、で、ヒルケンさんが切られたので、まあ、ヒルケンさん切った方が、私の方が黒いので、グレーが濃いので、そうやったんだろうなと思ったんですけど、私、たぶん、サーチ店長、シェイプシフターじゃなくて本物で、で、フージさんと私が入ってったって言ったので、私、フージさんを守ってんのかなとも、ショッツさんの話で思ったって感じです。アーカイブでサーチ店長見てます、あゆみさんは。守られてるか。見たよ。だから、サーチ店長が切ってるから。え？アーカイブ。アーカイブでは見てない。昇降機開けたら店長がいた。うんうん。表現を。どうしたらいいんだこれ。これはもう一回行った方がいいんだよね。誰か直してくれる？
ボタンなかった。押しました。ありがとうございます。ないんかい。ないんかい。ないんかい。待機してたのに。はい。ないかいと思った。なんか民意的にあゆみさんは釣らない感じですかね。うん。なるほど。明るむ村的村に決めていただければ。正直、今ボタン残ってるの誰ですね。あ、残ってます。ちょたさん。じゃあ、あゆみさんここで釣って、藤井さんを次、ちゃたさんのボタンで釣るのがもう勝ちじゃないですか。ああ、なるほど。ローラーで。うん、なるほど、うんうんうん。まあ、正直、あゆみさんを釣る必要ないと、若干思ってきだしたんですけど。うん、殺して。殺して。まあ、殺してほしいなら。ちなみに。いや、でもそれが多分、あの初手もグレーなので。そう、安牌かなと。安牌だと思うので、あの、私が死んでも終わらないです。あの、とりあえず自投票しときますんで。はい、はい、その流れって藤井さん黒で確定っていうふうに見てるってことですかね。だいぶ濃いとは思ってるだけです。なるほど。なんて藤井さんじゃなかったら負けにの進行ですけど。そうっすね。そうなんで、まあ、あ、そうか、僕もいなかったですけど。さんが押すのがいつ押すとは言ってない。ああ、なるほど。これあゆみさんに入れる流れなんです。ひとまずそういうこと、入れて、チャタさんが良きところで、そんなすぐじゃなく良きところで押していただければ。良きところで殺されないように気をつけないといけないんです。チャタさん死なないで、死なないで。怖いよ。じゃあすいません、頑張ってください。多分でも一郎な気がしてます。やっぱあゆみさんじゃない、うん、よろしくお願いします。頑張り、終わらない、終わらない、終わらないよ、終わらないね。シャワー室のここやっとこうかな。よいしょ。誰もいない。あれー、あーで、アキラさんが、あれ、アキラさんの死体を多分あの私は発見したんですけど、うん、えー、そこに私がいましたね。あ、チョスさんが、はい、で右側直してたのは下月さんかな。そうです、私です。誰も左行ってなかった感じですか。はい、左、左、私ずっとボタンのところに今いて、あ、でそこそこ直らないから階段から降りたところで通報が鳴って、で確かにチョスさんのこのなんだろう派手なお姿を見た気はするんですけど、はい、チョスさんは他の人はいなかったんですか。いや、あの、私がもう一人いました。あ、じゃあ藤井さんじゃないですかね。チョスです、はい、チョスです。僕の全く同じ見た目の人がアキラさんやってましたね。待ってるんですか。これチョス対決か。フジさんじゃないのか。僕チョスです。もう分かんない。これちょっと白アピ頑張んないと勝てないな、これ。どうしよう、うん、先にじゃあチョスローラーしましょうか。チョスローラー、あ、チョスローラー、あ、ローラーする余裕あります。あれないと思うんですよ。まずチョスさんローラーしましょう。さっき怪しいねって言われてたの富士さんだったんですよ。そうですね。だからこう、あ、僕富士じゃないです。すみません、チョスです。あ、はい、です、私むしろ富士です。だと思った。こうチェンジした。ややこしい。ややこしい。まずチョスさん、チョスローラーした後チョスさんローラーしましょう。黄色いチョスさんの方で。黄色いチョスさんの方に。チョスは緑ですけど。ちょい。ちょい。チョスの勝ちですね。え、どっちなんだ、どうなんだろう、怖い。どっち？チョスね。どっち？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 あ、勝った！はい、ナイスファイト。ついに、ついに。さあ、先生、本当にすいません。え、すいません、すいません。富士さん、もう富士さんに変化したらあかんかったんや。いや、せっかくでも。僕が疑われてたから、うん、むしろその僕になってやったことで僕が逃げれたところを、はい、ちょっとチョスさんに見つかっちゃいました。
僕が雑な部分すいません本当にチョスローラーは面白すぎるな。すいませんちょっとさ急にすいませんちょっとさ本物の方から釣られるみたいなシェイプシフターになれないっていうのがよくわかります。あのちょっと動画今送りました。シェイプのなってる本人は僕もシェイプシフターでした。そうなってる本人はなってるんですよね。なんでちょっと意味わからんこと言ってしまいました。それでテンパってそうだからそう私から見たらサマチ本人だったから、うん、いたよって言ったんだけど、うん、シェイプシフターで変身してたってことなんだよね。でも ゲームの使用上相方になれないんじゃなかったでしょ。シェイプシフターインポスターの相方には変身できるけどシェイプシフターの相方には変身できなかったはず。だからシェイプシフターだからか自分画面だとなってたけど多分周りからはそのままサーチで。そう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 そ釣ってなのかと思ってもう全部合わせようと思ったんですけど、いやそういうことだったんです。ちょっとそれでテンパってしまいました。あの富士さんがあのシェイプシフターじゃないよっていう風に見せようと思って富士さんでキルしようとしたんですけ ど慣れてなくってそれでテンパっちゃいました。あなるほど。それはテンパりますわ。僕の方でも出てましたね。沢地店長ってあのなる候補にはありました、ね、あそうなんですね。候補、はい、には出るんだ。変わったのかな。ね、あ変わったのかもしれないですね。同じく僕目線でも堂々と沢地店長があゆみさんの前で切ってるところを見たんで。向かい目線からも。そう。だから多分本人以外の目にはちゃんと自分ねあの自分で見えちゃってると思うんですよね。これ事故るな。事故りますね。事故りましたね。いやいや本当にありがとうございます。はい、ということでございまして、以上4戦終わりかな。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということでございまして、じゃあ、ディスコードの上から順に、あの、感想と告知とありましたら、一言ずついただけたらと思います。アキラさん。あ、はい。こんばんは。最初に初手起動されました、アキラです。その後はね、クルーがめちゃめちゃ強くて、今回。殺意が高かったかな。クリスマスが終わって殺意が高めの人が、うん、クルーじゃなくて、そうだ、インポスターがずっとクルーじゃない、うん、インポスターが方ダメやんけ、うん、はい、で楽しかったなと思いました。最後かけてでよかったですね。全部スムラだったんですけど、うんうん、最後勝利ができてよかったなと思います。告知なんですが、はい、昨日僕が参加したなんか歌ってみたの合唱が上がっているので合唱っていうのなんか6人ぐらいで歌ってみたやつが上がっているので、うん、ツイッターあたりでリツイートしているので聞いてみていただけたら嬉しいなと思います。後で聞きます。あすみません、ありがとうございます。であと明日マーダーミステリーの配信に参加させていただくので久しぶりのマーダーミステリー楽しみたいなと思いますのでもしよかったら遊びに来ていただければ嬉しいなと思います。よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、主催のあゆみでございます。普段は歌を歌っておりますが、今日は本当にインポスター強くて、なんか珍しいぐらいインポスター強くて、なんか震えましたけど楽しかったですね。最初はキルペ早いし、なんかね、こんなにインポスター勝つ時もなかったんで、なんか年末最後にすごい血の嵐で、なんか、はい、楽しかったなと。思いました。来年もあの異業種ありますのでまたお声掛けさせてください。皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、で簡単に告知なんですけれども、歌を歌ってるんですが今、放送中、あもう終わり終わった次で最後の、テレビアニメ180秒で君の耳を幸せにできるかというアニメの歌を歌っております。放送地域の方、地域じゃない方もとか見てもらえると嬉しいです。であとあのお騒がせしましたチャンネルの番なんですが戻ってまいりましてですね、おめでとうございます。なんでよかったらメインもサブもあのチャンネル登録してくれると、年末年始、餅が食べられますので、餅を恵んでください。すいません今日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、続きましてLGさん。はい、お疲れ様です。本日はありがとうございました。まあ、4回ストボスムラクルーミートで、結構負けてしまうことが多かったんですが、とても楽しくできました。ありがとうございます。普段 YouTube で活動しておりまして、不定期に、エレンガースというタイトルで、モッドを導入した、
さまざまな面白い役職が入った村を主催しております。もちろん見に来てもらいたいのもそうなんですが、もし興味があるという今日のご参加の方もいれば、ご連絡といただけると幸いです。また ご一緒できればと思っております。改めて本日はありがとうございました。ありがとうございました。続きまして、沢地店長。はい、ありがとうございました。1試合目は、クルーやのに、アンローラいいよ、みたいな感じで、ちょっとコメント欄にも怒られつつ、お叱りを受けまして、ちょっと、この後、すごいちょっと頑張って、なんかいっぱい喋るようにとか、パッションを出していくように頑張ったんですが、ポンコツなキルを、最後かましてしまいまして、熱血さんのキルはね紙切りやったんですけど、あと他のキル全部ポンコツすぎて大変議論も一人でテンパってしまって大変申し訳ございませんでした。ついね、年内最後にちょっとねテンパってしまって、もう今もテンパってるんですけれども、よろしくお願いします。また来年もよろしく。はい、2回戦これをね、タイムイーターって言うんですよ。タイムイーターさせていただいております。よかったらアモアスすごいね大好きなんで、お誘いいただけると皆さん嬉しいです。ではでは、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。チャタさん、お願いします。はい、今日はご一緒できて楽しかったです。初めて新しい役職のシェイプシフターをやって、ちょっとテンパってご本人に遭遇しまくって、ちょっとすごいビビったんですけどすごく楽しかったです。ありがとうございました。また機会があったらぜひともよろしくお願いします。あとアモンガスすごい好きなんで、どこか枠が空いてたら誘っていただけると嬉しいです。あと告知なんですけど、大晦日の日に21時から年越し麻雀の配信を視聴者参加型でやろうと思ってるんで、はい、もしよろしかったらいらしてください。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。チョスさん、お願いします。はい、今日はめっちゃ楽しかったです。シェイプシフターのレギューでやると、なんかこんなに議論混乱するんだなと思っ てなんかサーツさんがすごいなんかポンコツっておっしゃってたけど、なんか実際はサーチさん結構インポスター引かれてめっちゃ活躍されてたんで、うん、いや羨ましいなと思いました。であと最後やっぱりフージさんとね対決できてかっ、ね、かっこいい対決だったと思うんで、最後まで分かんなかった。ジョスローラ分かんなかったな。ジョスローラ分かんなかったな。私自分でフージさんですっていうことになると思わなかったですけど。勝っていただいてありがとうございました。それで告知なんですけども、私自分のチャンネルでですね将棋大会を主催しておりまして、ちょうどね3日後の12月29日の水曜日の、7時から、将棋大会を開催します。これオンラインでは結構最大級の、将棋大会を主催してまして、ゲストにプロの女流棋士の武富玲衣、先生をお迎えして、でスポンサーには、UGT ナイブスさんというね、すごいブランド包丁を、取り扱いされている、方にスポンサーにしていただいてます。将棋ねご覧の方でね、将棋ちょっとでも興味あるという方は、ぜひチャンネルチェックしていただけると嬉しいです。今日はありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ひるけんさん、お願いします。はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。とっても楽しかったです。おそらく僕異業種で勝ったのがスケルドのもうかの昔ピカクロスさんと勝った以来なんで、めちゃくちゃ久しぶりで、あとかつ僕の配信をデビューさせてくれたあゆみさんと一緒だったので感慨深かったです。多分初めてですよね、インポスター。インポスター一緒に引いたのがそもそも初めて、うん、初めてかもしれないですね。で、告知なんですが、告知と言わずちょっと謝罪を1個させていただきたくて、あゆみさんが、メインチャンネルが復活したのを、これは大変めでたいことなんですが、先日そのありがとうということで、あゆみさんがライブをやっているところに、突入をいたしまして、
ものすごいいい雰囲気で、もうみんな本当にありがとう、昔からやってきてこうでみんながいるからみたいなことを言ってるところに、僕何も考えずに全部自作自演だろうみたいなことを言ってちょっとすごい雰囲気を悪くしたので、この場をお借りしてあゆみさんのリスナー申し訳ございませんでした。ちょっと釣ってください、悪い悪いやつだ、ね、ありがとうございました。悪いやつだ、悪いやつだからちょっとチャンネル登録してあげて、ひろかさん悪いやつ言ってる、悪いやつだぞ。はい、続きまして熱血さんお願いします。はい、とも今日はありがとうございました。初回でインポ引けて、ザクザク切れてきて楽しかったです。告知は、僕24時間365日、医療相談受け付けておりますんで、お体にお困りなことがありましたらいつでも何なりとご相談ください。あとはこの異業種宇宙人狼に憧れて、異業種宇宙人狼をやりたいと思ってます。医者の医療の医療に関わるようなことがある人、あとね、あと一人か二人で揃うんです。もうちょいっていうところまで来てて、あともうちょいというところなんで、もしどなたかね、なんかこの人やってるよとかご存知であれば、教えていただけると嬉しいです。お誘いに上がりますです。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。なんか来年ぐらいにできるといいですよね。できるとは思うんですけどね、異業種、うちの兄貴がマッサージ検定みたいなやつなんですけど、それは大丈夫ですか？あ、もう全然もちろん OK ですよ。了解です。ちょっと割と広いんだ。広いマッサージいけるんだったら大体いけるじゃないですか。いいな。はい、続きまして、一応入室コードのところに新しいところ貼ってるので、もしよかったら皆さん入ってきてもらえると嬉しいです。はい、続きまして、下月さん。はい、下月はるかです。今日はありがとうございました。新しい役職があるということでドキドキしていたんですけど、真っ白白の4回でございました。で何も聞かなくて、クルーオンリーだったので、ただ黙々となんか慣れてないというか忘れているタスクを一生懸命やっているうちに、どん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 人がバタバタ死んでいくみたいな、そんな感じでございました。はい、でも新しい役職もまたなんか機会があったらやってみたいので、ぜひまたなんか皆さんと一緒に遊べたら嬉しいなと思います。よろしくお願いします。告知なんですけども、はい、12月31日大晦日にコミックマーケットに参加します。で久しぶりに、コミケに出るということで新譜を作りまして、その新譜がですね、同じチャンネル、自分のチャンネルで、視聴動画が上がっておりますので、どんな歌歌ってんのかなって気になる方はぜひ聞いてみてください。で、それの通販、コミケ来れない方もいると思うんで、通販はですね、今日の夜から、一般予約がスタートしますんで、興味ある方ぜひ見てみてください。よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、そしてラスト、富士さん。はい、あるときは芸人、あるときはゲーマー、あるときはチョス、富士でございます。増えたな。今日はチョスやった。今日はインポスターが強いという話で持ちきりの中、最後負けインポスターを導いてしまった私が、はい、すみません。いやいや、僕がもう沢地選手頑張ってる中で、ずっと熱血さんとチョスさんに変身しては何もせずを繰り返して。そうなんだ。そういうことか。そうだったんだ。チョスさんになった瞬間、右からチョスさん来て、僕逃げてた最初。はい、なじみきましたけども、今年の大晦日12月31日に、夜通し配信をその芸人ギルドという、ユニットでやらせていただきまして、結構その時にいろんなゲームやったりとかの中で、ちょっとスカムっていう、あんまご存知ないかもしれないですけど、結構マイナーな PC ゲームがあるんですけど、それで視聴者参加型もやるので、もしちょっと持ってるって方いたら、ぜひちょっとそちらの方も、確認していただけたらと思います。はい、また来年からもぜひよろしくお願いします。お疲れ様でした。ちなみにどんなゲームなんですか、スカムっていうのは。もうなんですか、リアル思考マイクラみたいな。あ、なんかマイクラみたいな。そう、結構箱庭ゲーというかなんですけど、そのキャラクターがお腹すくうだけじゃなくて、喉乾く、ビタミン足りない、鉄分足りないとかがめっちゃあって、鉄分足りない、生きてるだけで大変なんですけど、その状態で、それお医者さんいるんじゃないですか。いや、無人島なんですか。あ、そう、確かに医者いりますね。熱血さんが来たも来て、熱血さんは多分分かると思います。ああ、この状態ならじゃあこれ飲めばいいかとか、格言になりますね。ビタミン不足で格言になりますかね。そうですね。それは分からない、令和のこの時代に格言分からない素人たちが生き延びるっていうゲームなんですけど、それでなんかそのちょっとなんですかね、その箱庭ゲーなんで、
あの福男のレースコースみたいなの作ってみんなでちょっとやろうってなってるんで、もしよかったら、はい、ニッチなゲームなんですけども、ぜひ遊んでください。ニッチなゲーム、ニッチよ、ニッチよ、ゲーム違いますよ。あ、これエッチかと思った。になっちゃった。エッチはあなたのあれや。あれあれ、ナイスバディが僕いるなと思ってましたよ、ずっと。ちょっと気になってやろうかなと思ってありがとうございました、はい、お疲れ様でした。エマありがとうございました。ということでございまして、今年最後の異業種宇宙人狼でしたが、1月から始めまして、あの丸今日であの丸々1年あの異業種、ありがとうございます、はい、そう、ありがとうございます、おめでとうございます。で、来月の、ちょうどね1月23日が初回だったんですよ。なんで、そう、それがちょうど日曜日なんで、なんか22、23あたりでなんか異業種1周年スペシャルみたいなのやろうかな、ふわっとみたいな感じで考えておりますんで、はい、もしよかったら皆さん開けておいてもらえたら嬉しいなと思っております、うんうん、ということで2021年皆さんありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ最後、せーの、良いお年をで終われればなと思っております。それでは皆さん、はい、良いお年を。良いお年を。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということで、楽しかったな。久しぶりのですね。あ、これいいのかな。こんななんか音が鳴るようになってる。なるほど。なるほど。どうしたらいいのこれ。普通にやめればいいのかな。やめる。はい、はい、ということで、いやね、良いお年をですよ、本当に。早いものですが、ちょっとね、もう年末ですね、年末ですよ。さっきも言ってましたが、コミックマーケットがあるので、まだまだね、もう大晦日まで、あの、いろいろある感じではございますけれどもね、だから大晦日に会える人もいるかもしれないし、コミケね、今回ちょっと狭き門なので、なかなかね、来れない人もいるのではないかということで、あの通販の方もあるので、ぜひ新作の方はそっちでチェックしていただければと思います。はい、てなわけでまあでも年内どっかでね配信できたらいいなと思うんですけど、あの雑談配信的な感じでちょっとね、あのチャンネル的にも良いお年を配信ができたらいいなと思うんですが、ちょっとタイミングがもしなかったら新年になる可能性がありますということで、またね、あのちょっとそちらの方も突発かもしれないですが、告知したらぜひ遊びに来ていただければと思います。てなわけで、久しぶりのアマース楽しかったです、またちょっとしばらくやってなかったんで慣れていきたい、ちょっと初心者村とかにも行きたいあのいっぱい参加して慣れるしかないんで、楽しんでね遊びたいと思います。ということで、遅い時間までありがとうございました。ではでは、あの良いお年をの方は良いお年を、そして、まあ、コミケだったりこの後のね、あの年末またどこかでお会いできる方はそちらでお会いしましょう。あ、確保できたと、お、ありがとうございます。ビビログさん会場に来てくれるということでお待ちしております。どんな雰囲気になるのか私もドキドキしておりますが、皆さんちゃんとね、あの来る方はなんかいろいろ今回のコミケはあの難しいこともいっぱいあるのでなんかあの入場のね、あのチェックとかもいろいろ厳しいみたいなので、ぜひねその辺も私も含めですがチェックして、あの安全に過ごせたらと思います。ということで、ではではおやすみなさい。グッムーン、ありがとうございました。バイバーイ、またねー。